らなきゃな。何回言ったか止まらない時間を見てみないふりした。先導しまして始まりました。はい、はい、ということでもたもた、アンペアです。よろしくお願いします。お願いします。はい、この番組はですね、毎回素敵なゲスト、はい、花粉症なんだよ。どうしたそれ、鼻声だろ。鼻が詰まってんだよ、うん、今日なんか息を使うらしいので、いなくなったら噛むから、うん、そうね、そう、詰まったら噛むから、はいはい、この番組はですね、毎回素敵なゲストをお招きして、はい、素晴らしい趣味とか特技を教えていただくという素晴らしい番組になっております。今日もね、若干何かが映り込んでますけどね。何でしょうね、はい、何でしょう、これは宝くじかな。宝くじではない。3月ジャンボ、3月ジャンボの、ねえ、そんなの当選。何3月ジャンボって。はい、この番組は、写真に写真に残す、逆さ間違うの、写真に残す、確かにある今、逆さと、はい、鹿島保育園デイサービス鹿島ケアプラン鹿島伊勢崎警察署すぐ北だよと、いい加減順番直しとけよちゃんと、ウクレレ好きの立ち寄り所道草屋の提供でお送りします。はい、ありがとうございます。はい、そして、番組中にツイッターでシャープ街中 TV をつけてつぶやいてもらうと、番組中に拾いますので、ぜひコメントしてください。お願いします。はい、というわけで先月がサルサダンスでしたっけ。はい、結構ね、あの先月のサルサダンスで、はいはいはい、あのミュージック…なんだっけ、何ビロンゴの、はいはいはい、末広のビロンゴっていうお店の青山正美先生に来ていただいたんですけども、はいはいはい、サルサダンスを教えていただいて、そうそうそう、先月教えてもらったら、はいはい、なんかアンペア3周年、あのビロンゴの3周年パーティーあるからアンペア来ちゃいなよって言われて、来ちゃいなよ、はい、遊びに来ちゃいなよって言われて、はいはいはい、パーティーでなんかネタをやらせてくれるってことで、あ、そうなんだ、3月25日かな、3月25日土曜日、土曜日、はい、はい、詳しくは後で告知しますが、ビロンゴの方でパーティーでネタやります。はい、よろしくお願いします。そして今月が、はい、今月がですね、まあもうこれでね、はい、分かりますかね、やぶさめとかで見るやつだね、これね。お、そうなんですね。やぶさめ違うんだっけ。やぶさめは点数ないからさ。点数ないの。はい、ということで。今回は、はい、スポーツ吹き矢ということで。ね、はい、なんかね、見たことはありますよね。なんかね、見たことある。テレビとかで見たことはあるけど、想像もつくけど、よくはわからない。吹き矢っていう単語はね、ちゃんと聞いてると思うけど、実際、本物見るってない。はい。というわけで。私持ってますけどね。はいはい。持ってるけど、でもこれが何なのかもよくわかんないよね。まあ、もしかしたら毒もあるかもしれない。ないよ、ないよ。聞いてみましょう。まあまあまあ、一応聞いてみましょう。じゃあ先生をお願いします。はい、はい、群馬県スポーツ吹き矢協会桐生支部から、なんか倒れたよ。ごめんなさい。群馬県スポーツ吹き矢協会桐生支部から、山岸さんと山田先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ユニフォームまで走っていただいて、あ、そうなんですよ、これ、ね、どこだっけ、スポーツ吹き矢群馬桐生って書いてある、はい、貸していただきました。 LL をね、わざわざ LL でもちょっときつめっていうわざわざ選んでくださってすいませんね、ちょっとね、はい、太っちゃってね、はい、今回スポーツ吹き矢ということですけども、スポーツ吹き矢、そう、資料もらったんですよ。スポーツ吹き矢、もう結構群馬県スポーツ協会とか桐生支部とか歴史がもう長いですね。10年以上、平成15年に設立。群馬が10年以上じゃないか。群馬がそれぐらいで、桐生支部が15年目か。スポーツ吹き矢自体のその歴史はどれぐらいなんですか。20年。20年ですね。あ、そんなもんなんですね。本部が銀座の、はい、日本スポーツ吹き矢協会がありますから。はいはい、
それがまあ20年ぐらいっていうことですね。全国で1140地域を世界中で5万人。5万人5万1000ですね。もともとはどこの国というか発祥みたいなのっていうのは、日本スポーツフィアは、はい、日本で、ああ、はい、日本のなんですね。そうです。それが世界に広まったってことですか。まあ、世界はそんなにやってないの。まだタイと、ああ、でもすごいですね。ハワイが、ハワイでやってるんだ。3支部、はい、それからここで書いてあるとタイとマレーシアに支部。すごい、初対ハワイ、すごいすごいすごい。じゃあ日本発祥で海外にも伝わっていってる。そうですね。じゃあこれからどんどん広まっていくスポーツ、はい、スポーツ普及や。そうですね。あと年齢層がねちょっと高いんで、もうちょっと若者がですね上がっ入ってくれれば、はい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 、もっと活発になるんじゃないかなと。じゃあちょっとこれを機に、まあ、そうです、誰が見てるか分かんないですけどインターネットなんて若い方が、まあこの番組は特に若い方が見てるっていう内容なんで、はいはい、これを気にして、はい、ぜひ、そうですね、体験をしてもらえれば、はい、はい、体験とかもできるんですか、その群馬支部の方で。いつでもできます。なんか活動とかがいつやってるとかってあります。一応桐生 の、 支部は9つ教室があります。9つ、そんなにあるんですか。で、大体人数的に全部合わせると、120弱ですね。120人ぐらいが桐生市の中でもやってます。それいつどこでやってるんですか。はい、各教室ごとに、まあ、夜が多いんですけれども、はいはい、公民館が中心ですね。昼間やっている教室もあります。はい、それはなんかインターネットとかで調べられたりとか。あ、大丈夫です、はい、スポーツ復帰や桐生とかで調べれば出てきます、はい、じゃあそれで、活動だったりとか、やってみたいよっていう人はその突然行っても大丈夫なんですか。あ、見学だったりとか、ぜひ参加していただければ。なんかお金とかっていうのは、いや、かかんない。とりあえず最初は無料です。最初は無料道具がね、いろいろ。あ、まあそうですよね。スポーツ協会の、日本スポーツ復帰や協会の筒と、矢は使わないと、大きな大会には出られない。あ、専用のがあるんですね。結局この筒とこの矢が、まあ、ロゴが入ってるんですよね。そう、これにさ、書いてあるんですよ、はい、スポーツ日本、あ、本当スポーツ好き、スポーツ好き矢、見えなくなっちゃった、はい、スポーツ好き矢牛丼屋じゃない牛丼でもこれ本当なんか何でできてるんですか。これすごい柔らかいというか、紙じゃないんだけど、これはフィルムですね。だいたい重さが2グラムですね。2グラム、はい、1円玉2枚分、うん、そうですね。ケーキの周りぐらいのね、この柔らかさ。巻いてあるやつね。巻いてあるやつ、あ、舐めるやつね。はいはいはい、クリームが使ってで、先がね、ちょっとなんか丸くなって、先はそれ、はい、それだけだと刺さらないので、はいはい、あ、こっちの方が刺さるんですか。はい、つけた方がこのくらいの釘が、釘っていうか入ってるんですよ。あ、はあ、なるほど。釘が、うん、なんかハンダゴテでつけるやつみたいな。こう押さえてるところは分かるけど、だいたいこのくらいの、あ、はい、長さで。先っぽはじゃ硬くなってるってことですか。はい、なるほど。だいぶちっちゃいからカメラで。これこれこれ。画面そっち行っちゃった。お、映るかな。した。先っぽが。ボケてるね。ピンボケしてるね。あ、それそれ、惜しい惜しい惜しい。まあまあこういう感じのちっちゃい丸がついてます。銀色の。でも本当にこれあれですもんね。ご高齢の方が多いって話でしたけど、はい、本当にどの年代層でもできる。そう、年代層もっとね若くしていければなと。はいはい、もうご高齢の方から子供まで誰でもできるものだという。できます。ことで本当に興味がある方は調べて、はい、ちょっと見学とか体験とかに行ってもらえれば。で、どうなんですか、若い方が有利とかあるんですか。若い、いや、経験ですか、やっぱり。まあ多少経験もあると思います、はいはい、若ければいいってもんじゃないんだけど。なるほど、はい、もちろんそうですよね。味のあるセリフですね。若ければいいってもんじゃない。かっこいい。そこでじゃあ若くても若くなくてもバチバチで勝負できるみたいな。あ、まあまあそうですよね。大丈夫ですね。腹式呼吸を使えますから、いいす、はい、お年寄りも大丈夫ですし、うんうん、若い人も大丈夫です。なんか健康にもいいということ で、いいですね、はい、腹
式呼吸ってその普通に呼吸してるのとまた違うわけですもんね。普通に我々が呼吸しているのはあの肺の胸式、胸ですよね、はい、胸の呼吸とそれから腹式呼吸と混ざって大体 70% ぐらいでもって、肺の使ってるわけですよね。ですけども腹式呼吸ですとちょっとお腹そこを触ってみてくださいよ、ね、でぐーっと引っ込めてプッと出す。そうすると口から吸って出すっていうとここのところが横隔膜が上がりますのでその分上がったり下がったりでもって腹式呼吸ですとうーんと息が吸えるわけです。あ、はい、なるほど、はい、とそれでそのまま吐くと、まあ、普通の呼吸になってしまいますから、はい、うーんと息を吸ってそれで溜めておいてで吹くときに一気にふっと吹くと、はい、まあ、瞬間的にパッと吹く。鼻は詰まってても大丈夫ですか？鼻は詰まってない方がいいと思いますけど大丈夫です。今左だけは通ってます。右鼻はもう最近1、2週間詰まったままです。あ、ここにいろいろ書いてある健康の、ね、資料もいただいてます。はい、はい、どんな言葉ですか？はい、呼吸が強くなったり、はいはい、喘息とかにもいいと書いてある。あ、なるほど。あとは腸を刺激する、うん、腹筋を使うから腸を刺激して便秘とか食欲不振、そんなのにも冷え性などに効果があります。女性にはもってこいですね。そうですね、はい、あの血液に酸素がいっぱい取れられるので内臓の臓器活性化強化、あと的に向かうと雑念が払われ精神集中力が高まり精神までストレスの解消に役立ちます。おお、いいことづくめ。特にね女性の方は、はい、血行が良くなりますから、うんうん、お肌が綺麗になる、はい、へえ、本当に若い女性の方とかが参加してもらうといいですね。どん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 活発になってきますもんね、はい、呼吸というか何だろう、肺活量みたいなのは別に関係ないですか？でもやっぱり肺活量はあった方のがいいと思うんですけれども、でも女性の方は男性よりも肺活量は少ないですから。ですよね。その時には吹くのも男性はピャッと飛びますね、はいはい、だいたい、速さが100キロから120キロぐらいの100キロ出る、そんなに出るんですね、はい、それで女性の方弱いのは、はい、山形に的を狙えば、うん、ああ別にピュッと行かなくても、はい、それで狙えばいいってことですね。要はね、ここに当たればいいと、はいはいはい、それぞれのやり方で当たればいいってことですね。そうですね。おお、なるほど。じゃあ実際にいろいろと測ってみてみますか、はい、まずなんか基本動作っていうのがあるんですか？はい、服を刺す前にちょっとあれから道具を見せてもらってあるんですか、ね、ああ、はい、ちょっと見ますか。それがこれどうなってるトランペットみたいな、これがすごい、どうなってるんですか？ちょっと今道具持ってきますね。これは台ですか？台です。あ、これは台なんですね、はい、こっちこれなんですか？これはこれ、ね、横のビヨンはどうなんか出てきた。なんか釣竿みたいな素材。ああすごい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 。僕釣りやったことないから知らないけど。実際ね、まあ吹いてもらえば分かるんですけども、この中を掃除する道具なんですよ。あ、なるほど。これをとりあえず引っ掛ける。ああなるほど。そういう専用のこれ台で差しとける、はい、立てとけるってことですね。そうですね。これ売ってるんですか、お店で？これは木屋だったりとか手作り。あ。これは台を手作りです。台がですよね。台はね。はい、へえ。この教会の方でも売ってますけども。この筒自体は教会で。これはもう教会のじゃない。これとこれは教会の方で買ってるんですね。こっちに書いてありますもんね。この、はい、スポーツ吹き屋教会公園。吹き屋ね。ね、スキヤって言わないで気をつけたんだ。これがで長いですね。1メートル20。これ1メートル20。1メートル20。はい。いろいろあるんですか？子供のは1メートルがある。あ、子供用とかもあるんですね。はい、はいはいはい。値段とかもやっぱいろいろなんか差があるんですか？そうですね。ピンキリあるんですか？今のプリントの方にですね。はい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 。はい、書いてあるのかな？ここに支部長の方からまとめてもらったのが。はい、筒が長さ120センチで、はい、これ120センチ。中の内径ですね。はい、この内径が13ミリ。13ミリ。はいはい。それはもう決まってます。どんな筒でも同じです。はい。はい、
あとは材質でグラスカーボンとか、あ、それはいろいろあるんですか。はい、それをちょっと持ってみてください。軽いでしょ。はい、私の持ってください。あ、こっちの方重い。重いですね。はいはい、こっちは肉が厚いんです。あ、なるほど。この厚みが違う。はい、ね、あ、本当だ、はい。こっちの方が重いし。あ、本当結構違いますね。違いますね。これは個人によって。そういうのがいろいろと売ってるんですか、その業界に。種類がいろいろとあって。ちなみに、高いのだといくらぐらいするんですか。高いのは3万いくらとか。ああ、でも高くても3万円ぐらいで始められる。一番高いのは8万だそうです。ああ、いろんな情報が。いろんな情報がね。はい、練習するときは、大体まあ2万円から。そこら辺の、あ、なるほど。ちょっと初めやってみようかなぐらいの人初心者向けみたいなやつは一番リーズナブルなものとかっていうのは1万ちょっとぐらい。ああ、でもやっぱそんぐらいで始められるんですね。はい、1回買えばずっともうそれ使えますから。あ、まあ、壊れるものでもないですもんね。はいはいはい、あとはこういう的を自分でね、はいはい、練習するときに買ってもらって、これはスポーツ協会の公認の的ですから、こういう的を用意してもらって、それで練習する、はい、あとこの矢みたいなのがあって、ね、はい、あ、コメント来てます、はい、ユーロライアンさん、ポロリに期待。あと何をポロリ。活動年齢層が高いのはボーリングと同じ感覚か。ああ、そうです、ボーリング高いイメージあるけどね。あと高野さん、はい、山岸さんだ、ちゃんと見てますよっていうコメントを来てます、はい、ありがとうございます。さあ、今回ね、会場にもいろいろとね、はい、仲間が来てもらってるんで、はい、今日は何名か会長さんも来てますし、県の会長さんも来てますから、はい、だからせっかくだからあれですかね、呼びましょうか、呼んで本当ですか、大丈夫。いや、せっかくほら赤い服着てるんだから、そう、ぜひ。ちょっとじゃあご挨拶だけでもお願いできますか。はい、結構早くやらないと、うん、時間がね。はい、どうも。生放送だってね。生放送だね。はい。こんばんは。どうしましょう、どうしましょう。ちょっとあれですか、自己紹介的なあれですか。あ、顔だけ出せれば。顔だけ出せれば大丈夫です。じゃあ、時間がないから。じゃあ、まとめて何て言ったんだろう。スポーツ吹き矢協会の皆さんで。キリウシブの。キリウシブです。はい、キリウシブの皆さんです。はい。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。でどうすじゃあ、はい、触って、はい、ちょっとね、ポイント邪魔なんでね。言い方全然邪魔じゃないよ。ただちょっとね、時間がね。じゃあ早速ちょっと吹いてみますか。吹く場の動作ってのがあるんですか。基本動作っていうのがありまして、はい、腹式呼吸を取り入れて、はい、基本動作通りにやるとうんとたくさん息が吸い込める。お、なるほど。その通りにやって、はい、それで吹くと、はい、的に当たります。当たらない人もいますけど。はい。じゃあこっちでそれを演奏させていただいて、これを見ながらちょっとね、はい、私向こう行ってやります。はい。はい、おお。まあ、こういう感じなんですね。よかった、皆さんも一緒にね。お、はいはい。的に向かい、はい、あ、もうやってくださるんですか。音が曲がってる。先生の真似していきますね。じゃあ、1番目でね、はい、まず礼をする。まあ、的に向かい一礼をします。それで構える。足を肩幅に開いてもらって、矢を筒の中に入れます。筒に入れる、はい、それで筒を上げるってことで両手で筒を高く上げながら鼻から息を吸い込みます。はい、詰まってる。それで息をゆっくり下げながら、それで口から息を吸います。それで思いっきりですね、普通の的に向かって息を吸います。おお、すごい。100キロ。それで、そほぼど真ん中に刺さる。息をまたですね、整えます。それで一応これを5分やるんですけども、とりあえず3分にしてくれる。基本は5本、5回、5本やるってことですか。基本は5。
すごいなんか動きがゆっくりだったの急に嫌だけど、ね、びっくりした、見えなかった。すごい迫力、ここで見てると。口からゆっくり息が今入ってますね。一回吸って一回吐くんですね。それで思い切り鼻から吸って、股に向かって吹きます。おお。それでまた息を整える。一歩一歩時間をかけてね、はいはいはい、大体30から36秒ぐらいになる。今日ちょっとスタジオが狭いんでちょっとこの距離なんですけど、本来はどれぐらい？本来は6メートルです。6メートル、それの倍ぐらいあるんですか？倍はないですか？6メートル、8メートル、10メートルってあるんですけども、いろいろあるんですね。すごっ、ね、同じとこに刺さってるシティハンターで見たことあるな。すごっ。すごい。すごい。ありがとうございます。あともう一個中にはね、こういう人もいるんですよ。3本かかっちゃう。それもできちゃうんですか。そう。だからこれもね、このいかに同じ吹き方で同じ位置を狙ってるかによってもう決まっちゃうんですよ。かっこいい。かっこいい。まあ、そんなようなことで、それが1ラウンドっていうのがありまして、5本吹きます、はい、それで5本吹いて、ここでまあ点数があるんですけども、はい、それの合計点で、これは単純にその書いてある1点、はい、3点、5点、はい、7点ってことですかね。この真ん中がまあ基本的には一番いいとか、はい、7点が最高です、はい、黒いところは別に関係ないですけど、これ100億点みたいな気持ちはそうしたいんですよね。大逆転みたいなのはないんです、7点で、はいはい。まあ、当初はね、桐生新聞のここは10点にしようかなということもあったんですけども、はい、基本的にはまあ、まあ、そうですね、統一ルールはそういうことですね。なるほど。まあ当初はこれはなかったんですよ、1点が3点からだと、はい、そう、それで1点をまあ付け足したという内容だと思うんですけどね。なるほど。じゃあ早速、じゃあ実際にやってもらって教えていただいて、はい。あ、それなんか抜く用のこれは矢抜きっていうのは、ここへ刺して、周りを持って、で抜かないと、これは首の後ろだから、潰れちゃうんですね。矢抜き入ってますよね。これはそうですね。あ、これそうなんだ。はい、私の木でできてるけど、これ木でできてますけど、僕のなんか広告俺のもそうだから大丈夫です。みんな正解です。広告です。はい、はい、じゃあやってみましょう。自分だけ騙されたみたいなの。なんか先生だけいい木のやつ使ってる。いいじゃないか、別に。これ、実際ね、試してみたいわ。あ、初めてじゃ、なかなかあんなにはいかない。いかないよね、多分ね。ちょっと、坂井さん、どうしたらいい？最初、流れをどうやって。そうね、まず、吹く前の動きだけちょっと教えていただいて。坂井さん、こっちですか？こっちですか？こっちでやっぱりします。逆にやりますか？ここがスタートラインだとしましょう。はい、はい、持つ手は、はい、腕を持つような感じで、はい、ここを伸ばす、はい、伸ばすと下についちゃいますから、つかないようにもうちょっと上の大体10センチ、5センチぐらい開けた方がいい、はい、で、的に向かいます、うん、はい、礼、そしたらば足を斜め45度に開きます。そうですね。はい。はい、そして筒を床と平行に持ってきます。私逆にやります。そうですね。こういう角度はどちら側？この白い方が吹く。そうです。ここが吹き口ですからね。はい。はい、そして矢を入れます。矢を入れます。はい。その方から。はい。肩の幅。肩の幅が良くて、1、2、3でうんと大きく息を吸います。はい、1、2、3。はい、そしてそのまま9秒かけてゆっくり下ろします。吐きながら、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9。そしたらは的を見ます。的を見て構えます。構え方とかでもあるんですか？構え方は左手が120度ぐらい。120度、はい、
これだと伸ばしすぎですから、はい、これぐらい。ちょっと曲げるぐらい。はい、そうです。で、口につけます。それで、一気に吹くわけですね。加えちゃう感じです。はい。ふあの噛んでもいいし、それから噛まなくても結構です。それは個人個人違いますから。はい。それでもって、的を向かって吹きます。ということですね。吹いてみましょうか。はい。はい、じゃあちょっと吹いてみてください。今息がちょっと足りないと思いますけど。息が足りない。はい。うんと息を吸って、はい。吹きましょう。おー、いきますね。はい。刺さった。どうぞ。刺さったよ。おお、外れましたね。すごい。あ、刺さっただけでもちょっと。うん。飛んだ。まっすぐ飛んだだけでも。よかった。よかった。って。ああ。やる気使わなくて抜けますね。ただ、はい、吹いた後ね、はい、これを戻します、こっちへ。はい。それで、ゆっくりと6秒で持って、ゆっくり下ろします。はい。これがワンセットになります。そしてまた矢を入れます。はい。はい、そして3秒で上へ上げます。はい、1、2、3、はい、9秒で下ろします。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、的を見ます。はい、息を吸いながら構えます。一気に吹きます。どうぞ。これが一連の流れになるんですね。で、今2人がいるのは的のまんまじゃないですから、はい、1人ずつやるときには的の間に、はいはい、3倍に、それでやった方がいいと思います。実際、5本ずつなんですね。そうですね、5本ずつ吹くわけですから、はい、ですから真ん中に全部入っちゃえば、はい、35点、はい、か最高得点、ね、まあ、頭いいな。48点、やってやって違うよ、35だよ。これ何のやりとりやったことねえわ、このやりとり。ちょっとやってみる、実際5本いきなり本番、うん、本番、うん、本番やりましょう。本番やってみますか。本番、それで一応ね、お二人に得点表を作ってきました。あ、すごい、ありがとうございます。もう内入れです。おー、すごい。ありがとうございます。これで一応時間的に見て2ラウンドはできるかな。あ、なるほど。何時頃までですか？45。そうですね、40分ぐらいにはちょっと一旦、試合は終わりにして。じゃあ一応1ラウンドやってみて、できそうなら2ラウンド目に行きます。そうですね、じゃあ1ラウンド5本吹いてもらいます。じゃあ、抜いちゃいますね。はい。それはなんかあれですか、先行後行みたいな決め方とかだったりとかは特にないんですか？ないです。まばゆとり参加者さん、行ってみます。お酒やりますか。ちょっと、はい、レイ、はい、足を開きます。はい、はい、筒を用意してください。はい、矢を入れます。はい、肩幅に持って、はい、用意、はい、1、2、3で大きく息を吸います。はい、ゆっくりとゆっくりと全部吐きます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、まとめます。はい、息を吸って、はい、元に戻します。はい、また見て。
的を見て、はい、筒の先が黒点の真ん中に行くように習ってみてください。はい、元へ戻して、はい、下ろします。はい、肺の3本目、4本目ですね。はい、よーい、はい、1、2、3、はい、下ろします。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、大きく息を吸って口に持ってきます。はい、いきます。おお、いいですね。はい、はい、最後です。はい、いきます。1、2、3、はい、まとめます。よーく黒点を狙って、おお、いいですね。はい、元へ戻します。はい、戻します。はい、気をつけ、はい、で、はい、1ラウンド終わりました。はい、点数を、おお、点数食べるんですか。これね、よく見えない。これは1点ですか。これはね、1にかかってるから1点です。7、7、5、1、いいじゃないですか。何点？21点です。あ、21点。21点です。はい、じゃあ取ってみましょう。お、はい、これはこれも入れて。結構かかってるんですね。強くね、振ってるから。何を自宅に俺を取ってるの。今俺を取るべきだ。単純にさっと言うと取れないだけじゃねえか。遊んでるだけでしょ。結構下がってますよ、ちゃんと。いや、ちゃんと下がっても取れよ。なんで俺のアップ切ったの。何がしてんだよ、お前。はい、ありがとうございます。じゃあ続いて、はい、しまって。はい、いいっすよ。1ラウンドしかできないかな、ちょっと。ね、ちょっとね。はい、じゃあもうすぐやっちゃいますか、本番で。はい、はい、じゃあかかとをつけて、はい、で、はい、足を開きます。はい、矢を入れます。はい、矢を入れます。はい、1、2、3、はい、下ろします。その時一瞬ずっと吐きます。はい、的を見ながら息を吸います。はい、筒の先が真ん中に来るように、はい、戻します。はい、鼻で息できないのに、だいぶ口が引いてきたよ。左鼻は詰まってない、右は詰まってる。はい、行きましょう。はい、3、基本的にはね、静かに。そういうやつ。やってる側はあんまり喋んないやつですか。やってる側はダメですよ。はい、頑張れて。精神を統一して。はい。おお。はい、戻して。はい、戻して。ちょっと待って、何点だ？何点だ？17点かな。はい、行きましょう。はい。はい、下ろします。はい、息を吸って吐いて、お、はい、おっと、はい、下ろします。おっと、はい、下ろします。バツない、野球だったら裏の攻撃しなくていい。もう終わりね。大きく息を吸って、はい、
はい、じゃあ点数見ていきましょう。だから、本当に、はい、19点かな。足したんができない。これずっと勝てちゃう。あ、こんな風に。入れないで。はい、どうがいいですね。一つ一つ取りましょう。はい。はい、さあ、そういうわけでこんな風に、まあ1ゲームというか、なんていうんですか、1ラウンド。1ラウンドだね。1ラウンド、ラウンド、ラウンド。1、2、3、4。基本的には4ラウンド。本当はですね、時間があればね、はい、もっと4ラウンド。正式なルールというか、試合とかだと何ラウンド？4ラウンド。それで上級になると6ラウンドってなるんですよ。へー。それの全部の合計で、全部の合計なんですね。その1ラウンドごとの勝敗じゃなくて合計で対決するんですね。はい、あ、なるほど。あれ、僕21でしたっけ？あれ、私が聞き間違えたから。そうですよね。これが7かな。ああ、ちょっと負けるな。同点じゃない？そうする。あ、そうそう、同点。じゃあね、同点ということで。いや、本当よね。2ラウンドは無理かな。無理です。そうですね。そうですね。そんなわけですので。また、なんか次回があればね。これ楽しい。本当になんか、本当集中しますね。やってみると、ね。結構弓道やったことないけど、多分弓道と同じような感じで、そうそうそう、弓道で絶対あれ刺さったら気持ちいいけど、あれは無理じゃん多分ね。でもこれも無理なんかなと思ったら結構ね、スッて。そう、でもやっぱ先生みたいに7に確実に当たるっていうのが、うん、とか同じところ2個3個なんでね、あれ気持ちよさそうね。本来このね、倍とかあるわけですもんね。そうです。あ、そうね、はい、この距離だったらね、今のは大体5メートルですから。はいはい、では私は10メートルでやってるんで、はい、あれこの倍ぐらいの、それで35点とか出ちゃうんですか？出ますね。わあ、すごい。これでも面白いわ。これはぜひ面白いな、やった方がいい。ね、はい、本当にあの手軽にというと変ですけども、誰でも本当に老若男女、誰でも始められるものですからね。これはいいわ。これはすごい。いや、ちょっと一旦置くですね。置かせていただいて。あっちですね。これこっちでいいかな。じゃあちょっとこれ勝敗、まあ、もちろん点数はそうなんです。この番組一応勝敗を決めなきゃいけないんですけども、はい、ね、まあね、初めてやってね、点数だけっていうね、決めるっていうのは僕はどうかなと思うんですよ。あ、じゃあまあまあ所作とかね、そう、動きとかいろいろ含めてセンス的なものがね、点数じゃなくセンスが良かったりとかね、あるかもしれない。スポーツ吹き合って点数じゃないですもんね。で、点数は点数点数は点数だけど、点数以外のことも、まあ、加味していただいて、はい、どっちが良かったかを決めていただければ。鼻詰まってなかった、ね、はい、相対的に含めて、ね、どうします？点数も点数で加味していただかないとありますけど、はい、どうします？ご相談して決めますか、それともどちらから決めますか？じゃあどうします？江原さんの1人で決めていただきますか？私が決めていいですか？じゃあ、はい、じゃあ、はい、じゃあ決まったら教えてください。決まった？決まりました？じゃあ良かった方の手を挙げていただいて、はい、例えばこっちが良ければこうね、あと俺の手を持ってもらって両方の時は、両方の時はこっちです。で、じゃあ、どっちか選んでいただいて、はい、迷ったら右手を上げると。なんでも。じゃあ必ずオセロですか？黒白はっきりしろ。あ、そうですね。はい、オセロでお願いします。はい、行きましょう。はい。はい、やったー。まあね、点数もね。はい、これは聞きますよね。点数以外どんな感じでした？良かったですよ。二人のその、ね、まあ、ね、まあ、まあ、所作とかも、はいはい、というわけでね。どうした？何？罰ゲーム。え、罰ゲームっていつもこういうシステムだったっけ？いつもなんかさ、うん、あれじゃない？引いてからじゃなかったっけ？あ、そうそうそう。いつもはね。いや、長えよ。何がいつまでやってるの？はい、これでいいかな。え？あ、そうですか。はいはい、あの、どうでした？所作と動きとかはどうでした？まあ、ポイントみたいな。初めてにしてはですね、まあ、だいぶ、はい、違法じゃないかなと思います。うん、初めてで、はい、上中下って分けると、はい、上ですよ。ありがとうございます。はい、っていうのは、はい、ちゃんと上まできちんと手が上がってて、はい、で私の言った通りに9秒で下ろして、9秒が長いんですよ。長いですよ。あれ、ずっと息吐きながらっていうかね。だから、横隔膜をうまく使って、はいはい、でよーっと吐いて、
それで構える時は息を吸って良かったですね、はいはい、このところもね、はいはい、本当にあの深呼吸ではないですけど、これがあると本当に集中できますよ ね、 すね、あれがあると。あとね、良かったのがね、坂井さんの方が良かったのがね、はい、最後、はい、ちゃんと礼をしてね、はい、礼に始まり礼に終わりですから、はいはいはい、それは良かったです、はい、それ8点分ぐらいあったわけじゃないんですけど、じゃあ判定です。いや、もう書いちゃったんだ。はい、じゃあ最後にまたスポーツ復帰アナの桐生支部の告知というか紹介みたいなのしていただいて。そうですね、4月の16日の日に、はい、広沢小学校の体育館で桐生市の春の大会をやります。ああ、はい、そうですね、桐生市の全部練習している、人たちが集まってそこで大会をやるわけですけれども、その時にもし、まあ、夜なんん 夜、 だよね、夜です。夜です。あ、昼間から。昼間やるんですか。朝。朝からやってるんですか。もしお暇な方があれば、あの見学大歓迎です。あ、大会も見学できるんですね。フラッと行っちゃって大丈夫なの。大丈夫です。へー、うん、あとはまあ5月、6月、7月と北関東大会とか、群馬県大会とか。へー、あ、結構やってるんですね、この大会。11月が全国大会。それもやっぱホームページとか見れば載ってます。ああ、じゃあちょっと気になる方はぜひチェックしていただいて、はい、やってみてください。はい、はい、あと坂井さんの方から、あ、コメント、ユーロライオンさん、狩りを思い出した島倉さん27点。素晴らしいね、野生感が出てますね。そうですね、あれで狩りしたことあるかな俺。毛深い、毛深い、毛深さ関係ね、はい、あと告知の方も坂井さんから。何でしたっけ。あ、ビロンゴで3月25日ネタやります。3周年パーティー、オープン3周年パーティーに出させていただきます。よろしくお願いします。お願いします、はい、というわけで今回はこれでさ、真面目に喋るの嫌なんだよ。群馬県スポーツ復帰協会桐生支部から山岸先生と山田先生に来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。また来月よろしくお願いします。また来月。帰らなきゃな、何回言ったか、止まらない時間を見てみないふりした。